段だ。6段。これもあった。これ入れて6段。これが一番。あ、それが先端、先端。一番若いやつ。若い。手袋持ちしてるから。手袋持ちしてる。あの声が。え？赤い。赤い。あ、あの持ってます。すいません。どうも。見た。すんごい数いますよ。ない。いや、これを満たさってね、皆さんか。あ、あ、どうもありがとうございます。なんだっけ、まあ、この間気がつかなかったんで。いや、残念ながら支えなかったです。あ、いい気でんだ。何にくれたってんのこれ。これで、ですね。さ、1年です、1年。1年も経ってないです。7月から作り始まってますね。1、2、3、4、5、6、6層です。今年の7月から。はい。あらー。この白いのが、さなぎなんですよ。なんかそれ食べる人いいんでしょ？焼いて。そうですね。でもなんか、キイロスイバチはあんまり、食べなくて、大水鉢とか、ああいうのは食べるみたいですね。でっかいやつ、これあんまり美味しくないんじゃないかな、雑食性なんでか。いや、7月からの気がつかなかったんだけど、こんな、なんか今年は私も刺身刺されるしさ。あ、そうなんですか。歯だけで刺されてさ、あ、これ1回こう出て、2回目のサナギになってるんですね、はい、あ、なるほど、だから、すごい数ですよ。一回抜けてるんで、ここも抜けてますね。じゃあもっと飛んでんだんじゃ。かなり飛んでました。だから、放置すればまたものすごい数が。しましまのじゃなくて、黒いしましまなんだって。いやいや、同じです、同じです。同じだけど、全部違う、どこが違うんだ。体が大きいんですね。どうしてこういうふうに食べる。